マリシャスデビルの召喚ムービー世界一かっこいい。どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、This is Hero Deck 作ってきました。イービルヒーローが追加されまして、ガチで誰も使ってないと言われているマジで当たらねえっていう、そういうね、悲しみを背負ったモンスターなんですけれども、今日はねヒーローにイービル混ぜるっていう、ま、OCG バリのね動きを見せていきたい。あのアダスターゴールドとベイいないからめちゃくちゃ弱いんだけど、でもリンクスなりにイービルヒーローとビジョンヒーローとエレメンタルヒーローっていう、この約束された、あのマスクドヒーローね、マスクドヒーローっていう、もう約束されたヒーローたちの合体、これを見せてきた今日は。はい、でどうやって動かしていくかっていうと、あのいつも通りね、あのエアーファリスやるんですけど、エアーファリスするんですけど、基本的にはで、ね、ファリスのコストで、まあ、いつもだディアボリックガイとか、あとなんだ、なんかディバインガイだっけ、ディバインガイがなんか落としてると思うんだけど、あいつらじゃなくて、今日ねマリシャスエッジ落とします。ファリスのコストでマリシャスエッジ落として、墓地マリシャスエッジ行くじゃん。でインクレスの効果でバイオン特殊召喚して、バイオンの効果でもエッジを落とすんですよ。そうすると墓地にエッジが溜まるんで、ダークコーリングでデビルが出ると、こういうギミックですね。はい、簡単です、非常に。まあ、これ誰もが思いついたんじゃないでしょうか、これは。なので今日はそれやっていきます。結構ね、こいつのその融合召喚条件がやっぱきつくて、かなり、まあ、イービルヒーローマリシャスエッジプラスレベル6以上の悪魔族モンスターとかって言われてるんで、これ出すのマジでむずいんですよこれやっぱね、なんかね、これしかないの頭おかしいんじゃないかと思うんだけど、今のイービルね。まあベインはさすがに強いにしても、コーリに持ってこれるアダスターと、あと一応除去能力あるライトニングゴーレムあたりは欲しいかな。まあ、ベインないとっていうか、ベインがないとさ、このさ、あのマリシャスエッジのさ、以外のさ、このイーブルヒーローヘルブラッドとか、まあ、なんか機能しないんだよね。でも下級のイーブルヒーローがデッキに入る余地がないから。だってあのイーブルヒーローって融合にほとんど使えないから、イーブルモンスターの。なのでちょっとね、もうなんかベインを実装しないか思ってるんだけど、どう今日は、ちょっと脱線しちゃったけど、今日は、マリシャスデビルと、まあ、アドレーションとなんかアンキーみたいなやつを並べて、もうなんか V と E とイービルとマスクの全力ヒーローみたいな、パワーをね見せていきたいと思っております。早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあお相手の方、ボブライエンじゃねえか。俺から逃げ出したお前に立ち向かう勇気はないだろ。もう力を求めてくれる人たちが与えてくれ。この対面は熱いぜ。てめえ俺との最初の対戦の時、うわーって言って逃げたくせに、てめえ何調子乗ってまた出てきてんだ、てめえぶっ殺すぞ知ってます、ね、原作のてかボルカニックデッキじゃん、これ原作サイなんだけど。およそダークオーリング、はあ、これはハンド強いですね。これハンド最強説あります、これ。ビジョンヒーロー、ファリスの効果発動。イーブルヒーロー、マリシャスエッジを墓地の振り。ファリスを召喚。さあ、ファリスの効果。さあ、なんか撃つんだったらここだぞ、もう。お、これいいのか？お前、これサクリファイスエスケープするぞ。これでエアーマンでバック割りにいたいか。エアーマンを召喚。エアーマンの効果。お前の魔法トラップカードは1枚選んで破壊させてもらう。さあどうする、その伏せカードを使うことだな。多分手札捨てたんだ。インガー切断、いいだろう。さあインガー切断の効果でモンスター一体対象に処理、そのモンスターをゲームが除外しようとするか。さあその効果はなんとビジョンヒーロー、いやイーブルヒーローインクリースの効果によってサクリファイスエスケープ。イーブルヒーローインクリースの効果、イーブルヒーローファリスを墓地に送り、イーブルヒーローインクリースを特殊召喚、そしてお前のカードは破壊させてもらう。そしてイーブルヒーローインクリースの効果発動、イーブルヒーローインクリースの効果によってできたらイーブルヒーローバイオンを特殊召喚、イーブルヒーローバイオンの効果、イーブルヒーローマリシャスエッジを墓地に送っていく、そしてイーブルヒーローバイオンの効果発動、イーブルヒーローファリスを墓地に送りもうちょっとイーブルヒーローってよろしいですか。スキル発動、魔王城権限、闇を倒すには絶
体的な闇の力が必要なのだよオブライエン君。俺はイービルヒーローインクリストイービルヒーローバイオンを墓地に送りイービルヒーローアドレーションを特殊召喚、さらに手札よりマジックカードダークコーリングを発動。ダークコーリングの効果により墓地に存在するイービルヒーローマリシャスエッジとマリシャスエッジをゲームから除外、融合召喚イービルヒーローマリシャスデビル最強超人無敵最高召喚ムービーをどうぞ。この召喚ムービーマジでかっこいいよね。かっこよかっこよ、ほう。そしてイーブルヒーローアドレーションの効果発動。逃げ出さなくていいのかオブライエン、逃げ出さなくていいのかと聞いているんだよバトルフェイス。ダメしていいすか自分、覇王城の効果発動。イービルヒーローマリシャスデビルを墓地に送り5100アンパンうえうえこれが原作再現ってやつか。さあお相手の方、ヒーロー使いじゃねえか、プロのタクティクスだぞ。あいいだろう、あのアーク5、ちなみにあの最近僕見たんですけどっていう話したと思うんですよ動画でも、ね、あのアーク5のねエド君ね、あまりにもねキャラクター変わっててなんかめっちゃ戦えてたらしいよ当時ね。かわいそうだ、なんかエド君全然違くてさ、あれと GX と、まあ、僕はあの違う世界線として見てたんで別に全然いいんですけど、アークファイブにエド出てくるんだけどさ、戦わない戦士に興味はない、いや全然ね、なんだろうな、キャラクターがち、あのキャラクター性能というか、まあ人間性というか性格が違くてね、それでなんか GX ファンからめっちゃ叩かれたらしい、どうやら。はい、いいでしょう。なるほど。これは5000パンチマンで、あー弱いな弱いね弱いね弱いね、それめちゃくちゃ弱いじゃん。どうしようかな、バイオン召喚、バイオン召喚、あまりにも弱いんだよ、どうしようこれ、どうしたいんだ、めちゃくちゃ弱いぞ。でもこれデビル出しに行くしかねえよな、言うて相手多分、まあ、マスクチェンジしかなかったりしたら多分ねこれ突破できないと思うんですよね、多分これ突破できない説あるんだよこれ、めちゃくちゃ弱いなこれ。でもギロ弱い、まあ、とりあえずアドレーションだけ出しておこう。さあ俺は、ヒーローモンスター2体で融合召喚、イデーアドレーション、そして墓地のイーブルヒーローマリシャスエッジ2体の魂をゲームから除外しダークコーリング発動。現れろ最強のイーブルヒーロー、現れろ最強のイーブルヒーローマリシャスデビル、はい召喚ムービーどうぞ、はいかっこいい、はいかっこいい、はいかっこよさ環境トップ、はいどうぞ、ダーン、いやかっけー、マスクチェンジは温存かな、これはバトルフェイズでこれぶん殴る、これぶん殴る、はいでぶん殴る、マリシャスデビルで攻撃、はい、で覇王城は使わない、はい、でアドレーション殴っていいのか問題発生してるんだよな、あワンキル取れねえしな、なんかワンチャンブルーディー引いて何もできんみたいなパターンあるかもしれないから、相手これ殴んないでほっとこうかな、ほっとく説、これほっとく説、ここで一応マスクチェンジとかしない限りはあれなんですよ、あいつなんつったっけ名前、あの D ヒーローのツードローガイ、ツードローガイが使えないから多分ねマスクチェンジなんかするしかないんだよね、これ多分マスクチェンジしてアドバンス召喚、何何強引に
強引に動いてきやがった。何だと。モンスターエフェクトはいいだろう。インクリース効果、あいいだろう。ほう、さあインクリースの効果でバイオを持ってくる。やべえ、なんかなんだかんだやべえ、やべえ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 。でも5000パンチマンには負けないんですよ。まあ、サイクロンとか光ったら微妙ですけど、イーベルヒーローマリシャスデビルは覇王城の効果で打点が実質1600上がるんで5100になるんですよ。だから、赤い彗星と言われている、ビジョンヒーロートリニティっていうなんかヒーローモンスター3体で出せる5000パンチマンいるじゃないですか。あいつには負けません。しかもバトルフェーズ入ったらデビルに殴るしかありませんから。相手はバイオンの方がいいでしょう。バイオンの効果は全然いいです。融合はサーチもいいでしょう。さあその2ドローで一体何が起きたかっていうことなんですよ。俺が言いたいのは融合いいでしょう。さあ融合発動も、融合はいい、融合はいい。さあ何が出てくるかによる。あとは3体融合ね。はい、5000パンチマンも全然いい、全然 OK、 OK。 で5000パンチマンバトル、あれトリニティの攻撃、あれ自分ダメしていいっすか。ドラーよテキストは読もうねえ、エド・フェニックス君。これが真のヒーロー使いの実力というやつだよ。さあサイクロンの効果を発動させてもらおう。てめえの Z カードを破壊させてもらう。マスクチェンジかなんかなんだろう。よーし、バトルフェイズだ。行けアドレーション、お前のモンスターで散れ。行けマリシャスデビルの攻撃、イービルヒーローの力舐めるなよ。対戦ありがとうございました。はっ、ザコが。さあお相手の方、この弱肉デュエル、覇王10代 VS 覇王10代、なかなか熱い戦いだぜ。覇王10代 VS 覇王10代な。これどうしよう、こうしてこれどうしようかな。あんまここで止めといてもワンチャンいいけど、まあとりあえずインクリス効果パリス、はい、まあ、サイクロン多いんでね、インクリスの効果結構ねサクリファイスエスケープで使えないっていうパターンは意外とあるんで、なんでなんだかんだこう先にやっといた方がいいことも結構あると思う。はい、でマリシャスエッジ残して置いといて、で、バイオン効果、いやさすがに死なねえだろこれ2体でしかマスク、死なないと思う、死なない信じてエンド。さあ来い、イーヴィルヒーローの力見せてやる。覇王 VS 覇王、闇 VS 闇、シュニスターコーリング、やべえ相手もなかなかの使い手だぞこれは。シュニスターコーリングいいだろう。シュニスターコーリングの効果で墓地にシュニスターネクロムを落とせる。いやせっこいだろ、シュニスターネクロム実装しろや。キモいな本当に。このイーグルヒーローとかいうさ昭和のカード全然実装しない運営どう思います。僕はマジで嫌いです。僕はそういう運営のなんかやり方マジで嫌いです。はい、ガッチで嫌いやばい、それはやべえ、そいつはやべえ、そいつはやべえ、あーちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、いやーなんだそれ、やばいこと起きてる、こいつ貫通すんだよ、やばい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 、フィールドヒーローでフィールド魔法発動、やばい、あー8200 いやー助けてー、ちょ何しても無理だこれ、助けてくれ、やばすぎ、やばすぎ、もうでっけー脳みそ筋肉すぎるだろ。